今回はアニメ私の幸せな結婚第2話を見た視聴者の放送終了後の反応を紹介します。それではどうぞ。これは少女が愛されて幸せになるまでの物語、愛と異能が紡ぐ異色のシンデレラストーリー。朗報、旦那さん2話にして出れる。ついさっき第2話見たんだけど、先週とは少し空気が変わったような気がする。異能だとか異様だとかそういったワードが出てきたし、少年漫画によくある和風ダークファンタジーみたいになってたな。清香様は真面目でストイックなお方かなと思ったよ。第2話で早くも態度が軟化して出れていたな。異能力バトルものなんだっけ？実は1話から異能力は使われているのだ。和風シンデレラストーリーなの？シンデレラは異能力者なんやな。実写で映画化もされてたよね。されてた。今田美桜ちゃん主演で。こういう儚げな美少女がヒロインなのはほんと良いものだ。最近は平気で男を引っ叩くような、強いのが多いからな。よく見たら美桜ちゃん、泣きぼくろあるんだな、可愛い。なんかご主人様見てたら、うちの野良猫が徐々に懐いてきた家庭を見てるみたいだ。ユリエと美桜の優しい空間が癒しすぎる。工藤もまともだし、この3人のパートの安定感すごいな。ユリエはほんと良心。前の家のお手伝いさんの花さんの所在も、そのうちわかるんだろうか。ハッピーエンドに期待したい。もっと良い家の使用人になってそう。美桜の唯一の味方で早々に退場した花が、のとさんってことは、後々重要人物として出てきそう。後で仮面でもつけて復讐に来るとか、一遍死んでみる？って地獄に流すとか、1話では匂わせすらしなかった、異能が出てきてびっくり、その設定いらんやろ、と思ったら、美桜の母の血統が欲しかった元彼の親父の電話で理解できた。異能でも何でも良いから、美桜に勝ちが必要だったのか。まさかの乙女系異世界大将異能もので衝撃。でもラノベテイストは薄めで頼むで。最初のきついセリフはひどい婚約者ばっかりだったから、美桜もそうだと思って意地悪な冗談言ったのかな？死ねとか言う人には見えないし。作画綺麗で感心するよ。キネマシトラスなので作画のクオリティが高い。美桜さん美しいので最後まで見る。とりあえず美桜ちゃんに救いがありそうで安心した。あのままだと自分で自分を追い詰めて、どんどん病んでしまいそうだったし。うっかり、味噌汁のところで号泣してもうた。褒められることないから。実家の丁寧なクソさで、坊ちゃんの簡単な褒め言葉が効くのが、よくわかる。清香様が調査をしたことで、ママ母と義理の妹が美桜に嫌がらせをしていたことが明るみに出る。何らかの処罰をされる、みたいな流れになるのかな。あの性格悪いクソママ母と義理の妹に制裁がないと、すっきりしないよな。第1話見た時から思ってたんだけど、ユリエさん異様に可愛いな。無自覚にあざとい仕草もそうだけど、一人称が自分の名前なのもグッドや。清香のユリエさんに対する、絶大な信頼感がいいよね。最後電話してたのって浩二の父だよな。あの人的には浩二と美桜をくっつけさせるつもりだったの。勝手に美桜父がカヤと結婚させたってことなのかな。次男、キャラメル浩二を婿として渡す代わりに、長男の嫁に美桜を迎え入れる約束。婿だけもらって嫁渡さないという、理不尽なことをしたのでキレられてる。あの親父は頭おかしい。異能って化け物相手だけに使う能力じゃなくて、日常生活でも使えるんだな。超能力とかスタンド能力みたいなもんか。溶接系男子かと思ったら、風呂滝の下りで炎属性持ちでもあるのは驚いた。ヒロアカの世界に行ってもやれそう。美桜の父親、工藤家に行ってもどうせ即日追い出されると思ってたから、体裁取り繕うための着物は一枚だけで、着替えなんかやる必要なしと思ったんだろうな。追い出されてもサイモリ家は出戻りの美桜を受け入れる気すらないからな。追い出されたらのたれ死に決定。美桜は父親がいるからひどいことされないと思って、ママ母に母の形見のこと聞きに行ったのに、罵られて何度に監禁。父親は見てて放置とか、あれで絶望したのかな。本当にひどい。そうだね。父親からは愛されてると信じていたのに裏切られた。その後、使用人同然に落とされても、過去に愛してくれた父親の思い出にすがって耐えた。結局父親の愛情なんてすでにないことを悟って、絶望した。美桜に剣気の才能がなくて妹にはあった。母親の血筋は確かなもの、美桜だけだったら父親に非があるのかもと思っただろう。でも妹には異能があったため、父親は自分には問題がなく、美桜の母親に問題があったと思ったんじゃね。貧乏くじ引いてしまった。こんな娘もいらねえって感じになった。てか今回何気にオープニングがお披露目されてたな。爽やかで清々しい曲だったような。オープニング映像見るに、今はネクラで新規臭い美桜も、
これから少しずつ明るくなっていくんだろうか。オープニングのミヨが良すぎてずっとリピートしてる。本当に絵は綺麗だよな。オープニングとか髪。このアニメのオープニングが好き。歌も好き。本編も丁寧に作られてるのが伝わる。最後まで高いクオリティを維持して走り抜けてほしい。多分最終回まで完走するの確定だと思う。個人的には。虐げられる発光美人ってのは、ヒロインの王道ではあるけど、最近そんなのあんまりないから面白く見れるなこれ。作画も良いし素晴らしい出来。虐げられていた主人公が、異世界に転生してから救われるのではなく、現世でしっかり生きて報われる。そんな物語らしい物語を堂々と書いてほしいわ。それな。原作があれだけ支持されているのも、そういった王道ながら人物の心情を、しっかり書いているからだと思う。アニメは背景含めて今季1、2を争う美麗さだから、このまま行ってほしい。ご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。それではまた。